こんにちは、ドクターネックスです。さあ今日はガチャ前評価、明日2020年3月16日から外伝機械ソサイティガチャアフターフェスティバル、室外ウルキオライズル、動画も来てますので、ツイッターに動画が来てるんで動画を見つつ行ってみましょう。まずはキライズル。さようなら。僕の目にはもう君は映らない。私に驚いたもんじゃな。綺麗だ、綺麗だ。イズルは心属性の青攻撃、通常攻撃特化型フォローキラー、通常攻撃1つアップで、リンクは火ダメ 16%。 心の火ダメ16って共闘キラーもそうだったと思うんだよね。で確認するとキラーのコスプレは初めて、おめでとう。で、競技以外で麻痺がつくというところですかね。あと回復持ち、フォローキラーでなおかつスーパーアーマーのアビリティがないからバトル向きかっていうと微妙ですね。まあ、レイドにはいいんじゃないかなっていうところだけど、今は美白矢だからフォローキラーも刺さらないというところで、まあまあまあ、レイド良いんじゃないですかね。心のレイドはこれで圧倒的に楽になると思います。あとはこのキャラ、僕はね通常攻撃特化型じゃなくて強攻撃特化型の方がかっこよかったんじゃないかなと思うんだよね。強1も強3も使い勝手が良さそうで、これをわざわざチャピ済みにして消すのもったいないなっていう気がしますね。結構見る限りは強1強3使いやすそうですね。だからもったいない。なんとなくスタークっぽい感じ、二丁拳銃だとねどうしてもスタークを彷彿させますよね。いやーこれはね強攻撃の方が良かったなーって思いますね。通常攻撃とかがだと結局何が一番強いかってレイヤー付けしてチャピ済みするのが一番強いんで、でレイドもあったら早いんじゃないかなっていうところですね。なんか音がプツプツ切りそうで大丈夫かな。はい、かっこいいと思います。さあ次、室谷藤四郎、動画を見てみましょう。おとなしく手を引けば見逃してやっても逃げ切れたらの話だがな。室谷は、力の強攻撃特化型アランカルキラー、あれですね、千年室谷がフォローキラーで、ここはアランカルキラーを起用したね。全部に弱体がつくと、で強攻撃1スワップ状態上プラス5秒、敵を集めて攻撃できるので強2で、まあ強2がまとめてドンですよね。敵ガード向こうがつくと、で見ると分かるんですけど強3が画面全体じゃないですね、前方だけですね。これをどう取るかだね。強1も突進じゃなくて扇形にワッというタイプですね。いやどうかな、見た目だとなんか最近のキャラに比べると範囲が狭い印象を受けますね。範囲ヒットアップもないしね。
グルバト頑張る人にとっては強攻撃ヒットスアップがあるからレベル1で持っておきたい、1体レベル1で持っておきたいっていうキャラでもありますね。いやどうだろうね、俺例えばレベル1のこの室外だとレベルマの千年レンジだったら千年レンジ使っちゃうなって思うぐらいに、なんかね、まあレベル1とレベルマを比較するのもあれだけど、でもまあ結果自分の持ってるのと比較するじゃん、俺は千年レンジの方が好きかな、まあ、全部に弱体がつくとは相当でかいけどね、千年レンジは使い勝手がいいんで、その力のアランカルキラーって対抗パッと思いつくのは僕は千年レンジなんだが、あやかしルキアでも力の近接型のっていうとネリエルは通常でどんどん進むタイプだからやっぱり千年レンジでしょうね、対抗馬としては。俺は千年レンジの方が好きかな、完全に趣味の範囲でですけどね。あとはまあそのいつもと髪型が違う室外君っていうのがなかなかね面白いんじゃないでしょうか。アイゼンと並べてみたいですね。さあそんなとこかな、まあ、敵ガード向こうは便利ですね。まあ強3が気になる、強1もちょっとその前方への範囲がどれほどかっていうところですね。扇形でどれほど広いのか、はい、気になるところではあります。これは使ってみないと分かんないですね。はい、じゃあ次行きましょう。ラストウルキオラ、まずは動画を見てみましょう。行くぞ、浮かれていられるのも今のうちだ。みんなここまで、ここまで、うせうせ、ジャンプジャンプ、はい、ウルキオラなんですけれども、即のホローキラー強攻撃特化型、全部で弱体強攻撃1つアップ、状態異常プラス5秒、敵ガード無効、即のホローキラーって結構層が厚いんだけども結構いろいろ尖った感じが多くて、最近だと、まあ、山地近距離だとね、山地、あとは、まあ、これまた尖っていると言われる、千年夜市で、山地は火傷で夜市は麻痺っていうところで差別が図れてたけれども、まあ、弱体要因として今回のウルキオラは相当いいなと思いますね。で今回の、機械サイティの男性の中では一番の当たりだと思います。強3は画面全体で、強2が前方、強1が突進、唯一欠点を挙げるとすれば最近のキャラと比べるとわずかに通常が遅い、半テンポとは言わない、4分の1テンポぐらいみたいな、ちょっと遅いっていう、それぐらいですね。欠点を挙げるとすれば基本的にはもう合格でしょう、強いと思います。今回の中で一番強い、一番のおすすめですね、ウルキオラ。即ホローキラー、どうしたんですか、間違えた間違えた、
近接速フォローキルだったら、まあ、まあ山地か千年夜市かっていうところに弱体枠としてウルキロだったところでしょうね。いやこのウルキロは強いですね。さすが真ん中にいるだけある強い。あの通常の遅さぐらいしか指摘するところはないです。強いです。今回の一番のおすすめでございます。さあ闇鍋を確認していきましょう。前回のカカオスサイティの3キャラ、銀とビアクヤと、まあ、今回前回の中での一番のおすすめ白いちごで、さらにその前のバレンタインのキャラである3キャラですね。で京都の潔さんはなぜここに混じったかっていうね、こいつだけやたら前じゃないかなっていう。ハッチはね結構まだ持ってない人もいっぱいいるんじゃないでしょうか。でバトル要員としてはチャドがいるのは非常に美味しいんじゃないかなと思うんだけども、僕はもう全部持ってますんで、この新キャラ3体だけが目当てかなというところですかね。ピックアップを確認しておこう。イズルピックはイサ、アイゼン、駒村、イチゴ。まあ欲しい人もいるんじゃないですかね。毎回これ一個一個なんかとめんどくさいよね。そして室谷くん、俺結構この平子欲しいんだよな。レベル前にしたいんだよな。で剣聖、織姫、あ、そうそうそう、ここは、ひだめ祭りだね。ひだめ20、ひだめ20、ひだめ20、で、クール14なんで、ここは、リンクとして相当当たりなとこですね。さっさと読めねえな。ラスト。一番の当たりの。ウルキオーラ一心、もうなんかやったら出てくる海炎。あー、浮竹さんこのクール14はいいですね。いうかまああれだな、このピックは回したくないから、それ最初のところでウルキオーラだけでも引きたいな。あとはホワイトデーパックが、おうおう、ホワイトデーパック2020が、あれ、なんで押してもこれになっちゃうな。押してるよ、あ、この取得キャラ一覧がひどいですけどね。もうちょいさ、目玉6割にしてもよくない？でもうやたらね、いろんな、もうすんごいすんごい昔のまでいっぱい出ますと。どうせ出ねえかなって思いますけどね、ピックアップね。はい、まあ推しがいれば全力でしょうね。僕はまあまあ結局全部当てに行くんかな。いやもう最近全部当てに行きすぎてもう疲れちゃうから、まあもう別に、まあ、室ヶ谷くんは正直いなくてもとか思っちゃうんだけど、まあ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 、どうなることなんですね。はい、皆さんの推しはいますでしょうか。イラストね非常にかっこいいんで頑張って当てていきましょう。おすすめはウルキオラ、そして、レイド要員としてはイズル。
ソクの、じゃあ、力のアラカルキラー層が薄ければ出学もありだと思います。今回はここまでです。以上ドクターネックスでした。お疲れ様でした。